さすがに、ね、この時間だったら泣かないね。もうこのスズムシもね、あとよう泣いてももうあと1週間ほどかな。でね、卵たくさん産んでくれてますね。もうちょっと分かりにくいかな。もうほとんどメスしかいないね。ただいまの時刻、午前11時28分です。どうもご視聴ありがとうございました。もしよければチャンネル登録および、コメント、あと高評価お待ちしてます。またね、夜になるとね、また泣き始めます。では、失礼します。